皆さんこんにちは、笹崎里奈です。2020年日本テレビにもですね、新人アナウンサーが4人も入ってきました。拍手。私も6年目になりました。年が過ぎて過ぎて困っております。私は1年目はありがたいことに笑ってこらえてで、1年経ったらこうなりましたの旅という企画で、入社式の日からだから日テレ社員になった日から密着してもらっていて、笹崎って名前が言えなくて豊田さんに怒られたり、もう本当に今でも思い出します。笹崎、はい、言えるようになりました。ありがとうございます。さあ、ということで今日も始めます。タグビヨガ。さあ、今日はウサギのポーズをやります。イエーイ。ウサギってこんな感じ。ちょっとそうね、古いさあさあさあ、まずは、頭を床につけます。なんか結構垂直でしたよね。そんなもん。うん、土下座だね。半沢直樹。躊躇して言った。そう、結構この体勢普段しないじゃないですか。もちろんだけど、なんかちょっと不思議な感じ。でもここが伸びるかもしれない。首の後ろが伸びます。で、ボールを背中に持って、私本当に肩甲骨硬いんですけど、マジでここでしか行かない。全然ギュイーンって前に行かないです。嘘でしょ、全然行かないんだけど。待って待って、なんか怖。待って待って、なんか私のイメージでは手がね、もっとビョーンって行って、こう綺麗に、なんだろうな、ウサギちゃんだよっていう感じになってるはずなんですけど、うん、驚くほど、行かない、うん、なんかね、こんな予定じゃないんですけど。もう一回やって、もう一回やりますね。これで、ここまでもいいですよね。はいはい。で、はい、伸ばすじゃん。はいはい、はい、マジでいかないです。もういかない。いや、 やっぱり本当に肩と肩甲骨すっごく硬いんですよ。これなんかボールの代わりにこう生クリームみたいなのを持ってる。変なとこから手の生えてる化け物みたいな。新しい。嘘、つらい。どうしよう。でもなんかさっきよりずっとやると伸びてきて、ちょっとずつ腕前に行くようになりましたよ。結構これでもきついかも。つら。ちょっとこんな予定じゃない。ちょっとなんかいい姿見せたかったのに、なんか残念です。でもできてるね。できてます。できてます。そう、ちょっと言い過ぎた。言いたくなってちょっと持ってしまったので。楽しい現場です。さあ、ということで肩甲骨もしっかり伸びまして、ストレッチができて、どうやら作業が言いやすくなったように感じます。では作業の早口言葉いきます。魔術師手術室で手術中、魔術師手術室で手術中、魔術師手術室で手術中。惜しい。新人はこうならないように頑張ってください。